你好，我是明道行乐，我在京义大学学中文。と留学先は台湾の台中市です。正義大学というところで留学しています。3月の23日に渡航して、8月の下旬に帰国予定です。中国語の授業自体は3月から始まっていました。留学に対する目的としては、コロナ禍でですね、授業をどうしてもオンライン、またはたまに対面で受ける程度の、日々を送っていました。そんな中で、自分が大きくなれるきっかけというか、刺激を受けることってなかなか日本ではできなくて、そういう刺激を受けたかったんですね。そこで海外に行ってたくさんの人との出会いの中で、自分を客観視して自分の強みを見つけるという目的で、留学しました。そして台湾を選んだ理由としては、中国語を、履修した際に中国語の面白さに気づき、もっと中国語を勉強したいという理由と、また台湾が親日ということもあって、すごく台湾に興味があったので台湾を選びました。学習内容としては結構中国語がメインです。他にも追加でですね、授業を取ることができ、私は、多国籍の人たちと関わってお互いの文化を学ぶという授業を一周していました。知見といたしましては、価値観の違いに気づくことができました。こうやって結構留学行った人が結構口にする言葉だと思うので、具体的にどういうことに気づいたのかということなんですが、具体的に例えば接客っていうと、台湾は結構店員さんがスマホを触っていたりだとか、店員さん同士が話しながら接客されるっていうことが普通にあるんですね。夜市というナイトマーケットだと、逆に日本語や中国語で話しかけられたりとか、その場で仲良くなっておまけしてくれたりとか、そういう距離が近いこともあるんです。反対に日本って結構接客が丁寧で、スマホを見ていたりとか、店員さんが世間話をしながら接客されるっていうことはもう全くないと思うんですね。なんで、その日本はちゃんと店員さんとお客さんってい こう線引きがあって、適切な距離があるのかなっていうふうに感じたんですね。なので最初台湾に来て、その接客の違いに非常に驚いて、それと同時に、自分が接客されるイコール、日本のような丁寧な接客を受けるっていう、固定観念があったことに気づけました。このようにですね、他にもいろいろびっくりするようなこと、驚くようなことがあって、自分の中の当たり前っていうのがどんどん壊されていって、柔軟な考え方を持てるようになったのではないかなっていうふうに、最近は思っています。で、何に活かせそうかという話ですが、結構精神的に自立することができたなって自分でも結構感じていて、まだ大学に入ったばかりのオンラインの時はオンライン授業で、結構一人暮らしが始まったとはいえずっと実家にいたりとかして、結構家族に頼りっきりだったり、常に隣にいてくれないと不安だったりとか、そういう状態だったんですね。しかし留学して、一人で知らないこの地に飛び込んで、自分で辛いことを乗り越え、生きる力を身につけることができたんじゃないかなっていうふうに考えています。その自分で考えて行動することって、この先学生生活、社会人になった後に非常に大切な能力じゃないかなっていうふうに思うので、この能力が培われたことはすごい良かったなっていうふうに考えています。どんな街かについてですが、市内からバスで1時間程度のところで、ちょうど程よく田舎の街です。で、ナイトマーケットとかレストランとかスーパーとかコンビニとか、そういう生活に必要なお店とかがすごい充実していて、すごく住みやすい街です。
で住んでいるのは、まあ、大学の寮で、今これ後ろに見えてるのが、ちょうど今部屋にいて自分の部屋なんですけど、これは、台湾の子の台湾の子2人と3人部屋で、住んでいて、下に机で上にベッドっていう形になっています。なので私のこの頭の上に私のベッドがあって、後ろに映ってるのは台湾の子のベッドと机です。はい、寮は大学の中にあります。教室まで歩いて10分程度のところにあります。で週にまあいつも月曜日から金曜日5回行ってるんですが、ちょうど今先生がコロナになってしまってオンライン授業になってしまったので、最近は全く教室には行ってないんですけど、普段は月曜日から金曜日5回通っています。大学の対策としては毎朝検温と消毒を必ず行うように言われています。なので寮から外に出るとき必ず検温と消毒を行ってからではないと外に出れないっていう風になってます。またマスク着用が義務です。その至る所に敷地内は消毒液が置かれています。で寮で言うと一人でも陽性が出たらその人が使った場所すべてすぐに消毒されます。でもしコロナになったらそのコロナになった人と濃厚接触者もまとめて隔離されます。そして誰も使っていない部屋があるんですが、そこに隔離されます。で、人って考えると外本当にとんでもなく暑いんですが、外でもマスクを外してる人は本当に見かけないです。で外でもちょっとマスクを外しにくい雰囲気ではあります。で私も本当に周りに人が本当に確認していない場合とか、まあ、ルームメイトは部屋が一緒なのでルームメイトと一緒の時のみ、ちょっと外したり外でもするんですが、それ以外は必ずつけるようにしています。で街で言うと、まあ、飲食だとどこもパーテーションがやはりあって、お店に入るときは必ず検温と消毒が必須です。それに席の間隔が空いていたりとか、店内で食べることができずテイクアウトオンリーのお店も結構多く見かけます。危険とかそういう面で言うとすごくバイクが多いんですね。で人と車、まあ、人とバイクの距離がすごく近いので、もう来た当初はそんな自分の近くまでバイクとか車が近づいてくると思わずに結構引かれそうになりました。なのでその最初はちょっとそのバイクとの距離とかが結構つかめずに結構危ないかもしれないです。ちょっとでもつまずいたりしたら引かれるんじゃないかってぐらい近いので、そこがちょっと危険かなっていうのと、タバコを路上で吸う人が結構多いんですね。で私自身タバコの煙とか結構苦手で、日本でもちょっと喫煙所から匂いがしたらあちょっとって なっちゃうタイプだったんですけど、もう路上でもう歩いてるだけで匂いがしたり、真横で座れたりとかそういうことがあったので、ちょっとタバコの匂いが煙が苦手な人とかは最初ちょっと良くないかなっていうふうに思います。でアドバイスとしてはそうですね、食生活に気をつけてもらいたくて、その台湾のものってすっごく美味しくて結構口に合うものが多いんですけど、結構油が多いんですね。そのためちょっと私も最初食べ過ぎて胃腸炎になって、救急車で病院に行ったっていうちょっと経験をしてしまったので、ほどほどに食べることと胃腸薬を日本から持参することをちょっとお勧めします。であと
留学に来たからにはその土地のものを食べなきゃって多分最初思うと思うんですけど、そんなことは全然なくて、日本食とかも食べたくなったらもう我慢せずに食べた方が結構ストレスになるので、その台湾に限らずですね、留学先に行ったところに馴染もうって思わずに、たまには自分をこう甘やかしたりだとか、日本食のインスタントのものを持って行ってそれをちょっと食べたりとか、そういう風にするのをおすすめします。で、その他なんですけど、台湾に来たいっていう方も、まだ留学先を決めてないっていう方にも言いたいんですけど、その台湾の人たちが本当に優しいんですね。ちょっと先ほども言った通り、なんかおまけしてくれたりだとか、仲良くなったりとか、迷ったら結構手を差し伸べてくれる方が多くて、まだそうですね、4ヶ月ぐらいしかまだ経ってないんですけど、その間にもたくさん助けてもらって、なんか本当に日本のことを好きでいてくれる方が多いので、結構治安もいいし、留学先としてはすごくいい場所なんじゃないかなと思うのでおすすめです。以上です。